まあ、選手にとって後ろにひっくり返るのは非常に難しい、あるいは怖さがあるんですけれども、あの2分の1ひねってから体の体勢がバネのように使えてしなったところから非常に強いムチ打ち運動が入りますから、非常に後半にひねりがやりやすい、あるいは高さを出しやすいですね。あ、これは非常に高くて良かったですけど、ちょっと着地が惜しまれますね。ケイ・エンゲンの跳馬1本目でした。今のは2回ひねってるんですね。ケイ・エンゲンはこのオリンピックでデビューしている選手です。まあ、プエルトリコの世界選手権今年出たんですけれども、まあ、大きな大会という意味では今回デビューという感じですね。はい、非常にあの空間が高くて、ただしあのちょっとひねりの時に顎が上に上がってしまったために失速、後半失速をどうしてもしてしまうんですね。さあ2本目はどうでしょうか。15歳のケイ・エンエン、少し1本目の得点で今揉めているようです。これはどのあたりが今揉めていると考えられますか。まあ、やはり大きさ、後半の大きさが非常に良かったことにはあの評価できるんですけれども、そのために最後詰まってしまってかなり大きく一歩出てしまいましたよね。 9.612 です。 9.612。 さあ経営園2本目の跳馬です。今回も2回ひねり、右足に体重がふっとかかりましたが、これはどうでしょうか。1本目と比べて先ほどはですね、前の方に大きく一歩踏み出してしまったんですけど、今ちょっと軸が横にずれたというか、横に一歩足を踏み出したんですね。ですけれども勢いはこう2本目の方があったと思いますね。ここでロンダーとして、非常にあの空間の姿勢は綺麗ですね。ちょっと横に軸がずれてしまいましたね。1本目が 9.612、 そして2本目がこれを上回りました 9.625 です。中国は